ヒルバーグを設定してヒルバーグも持ってるうちの右にあるのがヒルバーグですからやっぱ薪ストーブ買ってからね、キャンプが楽しい。ちょっと申し訳ないし、なんか2人あるからさ、躊躇なく。あ、ここね。もっとしゃったら、結局2700円でさ、これできたしね。黒坂行ったら雪降ったね、確かに。積もってるもんし。場所も広いしね。